切り抜き希望です。ビーガンの人がタンパク質は豆類で十分に取れるという意見に対して、ひろゆきさんが論破している切り抜きました。私はがビーガンで、小学生の時に私もビーガン食を強制されました。結果、親族に高身長が見かけですが、私は166センチ49キロです。かっこ成人男。成人で49キロきついですね。ビーガン食をしなかった弟と妹はでかいです。ぜひ子供がいる方はビーガン食なんてバカなことをしないでください。ビーガンの人が言いがちなのが、理論的にはビーガンだけでも必要な必須タンパク質が取れるという話なんですけど、その理論的に取るために、毎日ちゃんと必須タンパク質を取れるような料理をし続けられるかとか、DHA とか足りないので、とか、なんか必要なミネラルとか取りづらいやつとか確かあったと思うんですけど、っていうのを完全に取れるような食事を毎食作れるかっていうと、かなりきついんですよね。要はビーガン系レストラン行きますとか言っていくと、まず取れませんっていうのがあったりするので、なのでその結果として、そのビーガンで生きることが可能かどうかっていうのは可能ではありますと。ただそれを毎食1日3食10年20年毎日続けられるだけの根性がありますかっていう話と、可能かどうかって別の話なんですよ。例えばじゃあ、人って勉強し続ければ必ず勉強の点数って上がるじゃないですか。なので、じゃあ1日12時間起きてるんだったら、12時間勉強し続けるっていうのを、じゃあその小学1年生から十何年やれば東大に受かりますよね。可能性で言えばありますと。実際問題、じゃあ毎日10時間勉強できる人はいますか？じゃあサッカーでもいいんですけど、毎日10時間サッカーの練習をし続けられますかっていうと、できないんですよ。なので、理論上可能であるっていうことと、生活習慣として可能であるかっていうのは全然別のことなので、なんで僕、大人の人がビーガンやって、自分が肌汚くなって、寿命短くなって、変な病気になって、頭悪くなって、で、ほら、ビーガンやんない方がいいわねって言われて、でも私はビーガンなんですって言い続けて、アホな人生を歩むのは別に好きにすればいいと思うんですよ。愚行権っていうのがあって、人は自分の考えで自分の愚かな行為をして、自分が罰を受けるのも、それも別に自由だと思うんですよ。なんで、タバコって、もう百害あって一利なしで、基本的には健康に悪いので吸うべきではないんですけど、でもそれも分かってタバコ吸いますだったら、もう好きに吸えばいいんじゃねえのって思うんですけど、ただそれを子供に強要した場合って、僕はそれは被害者は子供になるので加害者だと思うんですよね。なので良いことを行っているつもりだと思うんですよね。多分子供をビーガンにするっていうので、その結果子供が被害者になるので、僕はそれは単純に加害者だと思うので、良くないことだと思うので、なので誰にも言わないでビーガンやってる人って全然いいと思うんですよ。別にビーガンって人に説明することではなくて、例えば人参嫌いな人って人参嫌いですって言わないで、家で人参食わないじゃないですか。そんな感じで肉好きじゃないっすっていうので、別に肉食わない人って別に外に向かって言う必要ないと思うんですよね。勝手に肉食わなければいいだけの話じゃないですか。でもビーガンですってアピールすることで、褒めてもらいたいとか、ビーガン仲間を作りたいとか、ビーガンを増やしたいとかって、間違った知識を広めようとする間違った宗教だと僕は思ってるんですよ。で、大人だけでやるんだったら、まだしも、それを子供にやるのが当然であるっていうふうに、バカな人が思い込んでしまうと、被害者が増えるので、なので僕、あんまりビーガンの人好きじゃないんですよね。豚さんが食べれる日です。みんなで見守りましょう。そうなんですよね。ビーガンの人が豚さん助ければいいんじゃないですかね。例えば、100日後に、死ぬ豚ですっていうので生放送しろって話、僕さっきしたと思うんですけど、例えば、スパチャで100万円貯まったら、この豚食いませんって言った時に、動物の命を守りたい人たちが、スパチャをするかどうかなんですよね。で、100万円分を別に自分じゃなくて全部寄付します。なので、100万円払ってくださいって言った時に、動物を殺すの良くないよねっていう人たちは、そこお金払うべきだと思うんですよ。僕別に豚食うので、それで食うだったら食えばって思うんですよね。ちゃんと育てました、食いました、お腹いっぱいになりました。もう生き物ってそういうもんだから、そうだよねってなるんですけど、要は肉食が良くない動物は助けるべきだっていうのであれば、じゃあスパチャ100万円貯まったら俺食わないですよ、この1時間で皆さんいくら払えますっていうので、あ、払えませんでしたね、あなた方の決意ってその程度なんですよね、じゃあ食いますって言って豚殺して食えばいいと思うんですよ。もしくは自殺するのもいいんですけど。っていうので、ビーガンの人たちにお金払ってもらうっていうので、その貯まったお金はちゃんと、じゃあどこかに寄付しますみたいな形にする方がいいんじゃないかなと思いますけど、それ寄付しないと俺のものにしますだと結構バッシング来ると思いますよ。